ないの？うんうん。お弁当売ってるよ。これギリギリまで持っていける。いいね。はい。引っかかってる。と3つ先の保安検査場ね。この3番ってやつ。あれだ。いいか、バイバイ。気になるのいろいろね。これね。大丈夫。美味しそうじゃん。なんかモーニングっぽいのあるよ。いいんじゃない？55なんで、あっちだね。一番奥？あ、そうだね。どうした？どうした？あ、こっち？大丈夫？眠たいんだ。ああ、そういうこと？はいはいはい。よいよいよ、すいませんですよ。なんかあれだね、保安検査場の中結構こんなのなかったよね。充実してますね。タリーズもあったしね、あっちに。ここ58だ。もっと先？あ、角か。ドキドキですね。もう連れてかれるがまま。かわいい。ここで分かれんのね。こっちだ。こっちだよ。愛媛なのね。あ、私このガム好き。なんで？動画撮ってんの大丈夫？好きじゃないかいってところにベビールームあるんだ。寝ちゃったかわいい初めての飛行機はもう前年かな、前年とかオールね普通に間違えたじゃん。多分ね、余裕持っててよかったね。
53円。いつもさ、端っこだったら6色しかない。あ、あれだ。なんか分かりやすいな色だからいいよね。あ、こっちだ、こっちだ、こっちだ。ね、グリーンのね。あの色好きでも。あ、ねずこだ。取ろう。ねずこが取ろうとか言って。消毒もあるやろ。チームのチュチュ。はいはい。よいしょ。Crossing in a suitable manner. よいしょ。よいしょ。ほら、見える？見て、みちゅうちゅう。窓の景色見なさい。気になるね。飛んだ？あれ飛びそうじゃない？ちょっとやめて本当に。我慢しないよ。食べ始めた。やめてやめてやめてます。処理出す？そうだね。 To airplane mode. Thank you for your cooperation and understanding. そしていい。君の落とし物だよ、これ。
ゆきちゃんもう効力がない。
your safety, please make sure that your seatbelt is fastened and refrain from using the restroom. Thank you. じゃあ抱っこしようか。あ、陸だ。これが九州だ。もう今見えてる範囲は全部宮崎。そりそうか。あ、つくぞ。めっちゃ、めっちゃ。ダメだ、寝てる。寝ておる。うわぁ。うわぁ。なるよ。バーンってなる。何事みたいな。あ、でも寝てる。寝てる寝てる。着いたね。あ、ヤシの木じゃなくてなんだっけあれ。ヤシの木いっぱい入ってちゃう。なんだっけ。いいよヤシの木で。お疲れ様でございます。お疲れ様でした。あー、ワシントンツリーみたいな。安全のためシートベルト着用のサインが消えるまでシートベルトを外しならずお待ちください。上の棚をお開けになる際は中の手荷物が滑りすがての電子機器がお伝えになれます。携帯電話での通話はお控えください。りくんおはよう。着いたよ宮崎。着いたよ。はーい。気づいたらこんなのされてて、はい抱っこするよ。おちちゃちゃ似合ってるよ。いいね。よいしょ。あ、そっか。忘れてたわ。着いたね。回転寿司、回転寿司。回転寿司、回転寿司。ベビーか、ベビーか、乗っちゃうぞ。ベビーか、ベビーか、乗っちゃうぞ。買ったね。機内で買っちゃったね。みっちゅみっちゅって。みっちゅよかったね。しっくりきてるね。寝起きだからね。さっきまで寝てたんだ。うん。あんなガタガタガタって言ったのにもうね寝てたよね。今 M です。でもねちょっとギリギリ M だね。すぐ L になっちゃう。手の力強いんでお気をつけください。そう。何本抜けたことか。うわ。これついてついてやつだよ。
マンゴ